福岡の県立学校の教室はエアコン整備が完了しています。一方、体育館や食堂は整備ができていません。福岡県12月議会で自民党県議団の中尾正幸幹事長が代表質問を行い、服部県知事は答弁で子どもたちの健康を守るために学校施設全体のエアコン整備の必要性が